皆さん、こんにちは。竹林です。今日も一緒に行動経済学を勉強していきましょう。前回は介入のはしごというフレームワークから4つの人を動かすアプローチの話をしました。普及啓発、ナッジ、インセンティブ、権力です。今日はインセンティブについてお話しさせてください。経済学の有名な言葉に人はインセンティブに反応するというものがあります。インセンティブ、魅力的な誘いのことです。魅力的な誘いがあると人はそれにつられていきます。ただしこのインセンティブ、副作用もあるのです。それは動機を歪ませてしまうというものです。1980年代から1990年代前半にかけまして、旧ソ連のセルゲイ・ブブカという棒高跳びの選手がいました。このブブカ、超人と呼ばれて世界記録を30回以上更新しました。ただ、このブブカが30回更新した陰にはインセンティブがあったと言われております。当時、政府やスポンサーたちはブブカが世界記録を更新するたびに報奨金、インセンティブを出しました。その結果、ブブカはどうしたのか、記録を1センチ更新するたびに飛ぶのをやめてしまいました。これはブブカにとっても、世界の人たちにとっても、スポンサーにとってもあまり望ましい行動ではありません。ブブカの調子がマックスの時に5センチ、10センチと記録を更新した方がみんなが喜ぶにもかかわらず、ブブカは目の前に掲げられた誘い、インセンティブにつられてしまって1センチずつ更新して、その都度インセンティブを受け取るという風な道を選んでしまったのです。皆さん、これを聞いてブブカはせこいなと思ったかもしれません。これはブブカには落ち度はないんです。このような設計を見せられた人は誰しもがこのような行動をとります。私もコンサルティングの場でインセンティブはどうでしょうかという相談を受けることが多いです。でもインセンティブにはこのような副作用があるということは最初に丁寧に説明するようにしております。今日のお話はここまでにいたします。最後まで聞いてくださり本当にありがとうございました。